はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。10月22日今週の日曜日、 NHK でもあります。来てね、適度な歩行は認知症予防に効果的っていうですね、まあ高齢者ほど座ってる時間が長いと、ボケやすいっていうあのデータがイギリスの調査でね、高齢者の座っているはだいたいテレビを見ていると同じ意味かな、ということはテレビ見てるとバカになるは本当であったという。イスラエル状況続報。15日までの犠牲者は双方合わせて3600人と発表。まあこれだけじゃ済まないでしょうけどね、ガザを空爆してからそれの死者は把握できてないんじゃないかなと思います。ロンドンで LGBT はパレスチナに味方するというデモ開催LGBT はパレスチナに味方するデモ開催。なんでだろう、なんでなの。反体制っていう、なんかロンドン、イギリスでもその LGBT は反体制なの、なんかあーって気がしますけれども、パレスチナでは LGBT は神の秩序に反する大罪とされていて、見つかったらリンチされて殺されるけど、イスラム学者が指摘と。まあこういうの知らないんだろうな、LGBT の連中、ロンドンで LGBT、パレスチナ擁護のデモやってる連中はこういうこと知らないんだろうなという、私はバカですってそんな大声で叫ばなくてもいいのにね。総掛かりの文と高田健79歳と後継者菱山直子他数名がイスラエル大使館前でガザ空爆やめろ、命を守れなどと抗議凱旋、したそうであります。テロの犠牲になったイスラエル人の命はどうでもいい模様。例はハマス支持、イスラエルはガザ侵攻やめろ、凱旋を行うと表明。まあ総掛かりがハマス支持だし反イスラエルだし、中核派もハマスと同じテロ組織仲間だしね。イスラエル大使館に前に約200人のイスラム教徒が集結、バリケードを乗り越えようとして警官隊と衝突、パヨそれを称賛、それに比べて日本人総掛かりときたらパレスチナ連帯と言いつつおとなしい、リーダーの高田健は79歳だからなんだから無茶言うなよな、ガイアから勝手なこと言ってさ、バカで幼稚ゆえに無責任じゃないとパヨはやってられません。にしてもパヨって本当に暴力好きですね。暴力でなんとかしよう、子供だよそれ、子供の脳みそだよそれ、イスラエル警察 BBC 記者に銃を突きつけ殴る蹴る。この記者一体何やらがしたんだっていう気がしますけれども、理由もなく殴る蹴るするわけないもんね。なんか怪しい動きでもしたんですかね、テロリストを疑わせるようなね。イスラエル領スーファのハマス拠点、これ一時期ね、ハマスに占領されていたとこなんて、で前線基地作られちゃった、拠点はですね、海軍特殊部隊シャイエテット13が人質250人ごと奪還、映像も公開。難易度高そうな作戦に成功ですね。これ人質250人解放できたぞっていう意味も込めての映像公開でしょうか。テロリストは抱えない原則通り、守ってたハマスは殲滅かな、テロリストは抱えない、なぜなら抱えるとそいつらの解放を要求して、第2第3の事件が起きるから、テロリストは抱えない、捕虜にしない、でどうするかっていうと現場で、射殺、これが世界のトレンドっていうか、まあ、原則ですね。イスラエル、ガザの南側だけ水の補給を再開、北側住民を南に誘導する作戦から、無人にしといて北側を取る気かな、水も電気もガスもイスラエルの補給に依存してんだってガザ地区って。ハマスはよくイスラエルに喧嘩売ったよな、住民の生活や命なんかどうなってもいいんだなハマスはな、ってつくづく思いました。ですけれども100万人いるとされている北側住民の避難ほとんど進んでないんだって。なんだかハマスが住民避難を妨害するためガザの主要道路にバリケードを築き
通行不能にした。この他にですね、住民から車のキーを奪って、逃げさせない。電話音声の超盗聴から判明。やっぱりハマスはガザ住民の生活や命なんかどうでもいいんだな。ガザ住民の方もガザ住民の方で、100万人、北側に100万人いるんですけれども、ほとんどは家で死にたいっつって、南側行ってもいる場所ない、知り合いもいないということで、高齢者なんかはやっぱどうせ殺されるんだったら家で死にたいっつって家にいるそうであります。今まで避難が終わったのが数千人程度、100万人中数千人程度、 1% にもなりませんね。ハマスの起源はエジプトのテロ組織ムスリム同胞団、コンクリの壁で国境を塞いだエジプトさん、ひどい東地中海にアメリカ空母艦隊が2つ、この他にイギリス、フランス、イタリア、スペイン、ギリシャ、トルコが軍艦を派遣。ブリンケン国務長官、イスラエル、カタール、ヨルダン、バーレーン、首長国連邦、サウジアラビア、エジプトを回り各国首脳と会談。私が訪問した国はいずれも紛争の拡大を望んでいない。行ってないイラン、シリア、レバノンなんかは紛争拡大を望んでんのかな。レッドチームってことですかね。レバノン領内からロケット攻撃なんかしててイスラエルに石投げているテロ組織ヒズボラの指導者ハッサン・ナスララとイラン外相が会談。ホセイン外相、ガザ攻撃を続ければイスラエルで大地震が起きる。これが核攻撃を示唆したものかどうかは不明であります。核兵器持っているだろうなって思われてますから、イランは。 EU、 イスラエルには自衛する権利がある。共同声明発表。国連事務総長、ハマスは人質を即刻解放しろ、声明発表。国連人権理事会、イスラエルは自衛の名のもとに民族浄化を正当化しようとしている、声明発表。イスラエルの国連脱退あるかな。国連自体がイスラエル側とパレスチナ側に分裂してますけれどもね。うちはイスラエルの味方とか、うちはパレスチナの味方とか、国連はウイグル、チベット、ウクライナの民族浄化に何かしたっけあんたら。国連って何の役にも立たないですね。どんだけいい人ぶれるか競争、大会だよね。なんかね、増税メガネ、国連で演説。我々が目指すべきは人間の尊厳が守られる世界。人の金でいい人ぶりたい、コンクールでいい人ぶる。なんだその清く正しく美しくみたいな抽象的なお題目は、いう話でね。世論です、バーガお前は日本人の尊厳を守る仕事をしろ。日本人の尊厳じゃないんだな。我々国民が望むのは増税のない住みよい社会。人間の尊厳のために増税すんだよ。働いたら負けの世界。でもイスラエルは、ハマスは獣人って宣言してますな。外国人の尊厳を守るために増税します。尊厳税とか作る気じゃないだろうな。理想論なら誰でも言えるわ。綺麗事言いやがってね、長見ゼロ。メガネらしいっちゃメガネらしいですね。10月中に発表される予定の政府の経済対策についてですね、期待しない 63%、 期待する 21%。 誰もね、メガネに期待してないみたいだな。どうせへでもねえこと言い出すんだろうみたいな。メガネ内閣発足からこの2年で暮らし向きは悪くなった 60%、 良くなった 3% たったの。実質賃金17ヶ月連続減少なのに良くなったって答えた連中ってどんなやつらなんだろう。どんな属性のやつらなんだろう。中抜きし放題の業者がな、パソナとかな、なんかポイントをばらまきますなんていう時に大活躍するね。世論です。増税のイメージしかないから、増税のおなしクソメガネ、バージョンアップしたな。喜んでんのは中抜き案件絡みの企業だけ。海外にばらまく金あるなら国民を救えよと。メガネ政権になってから2年ですね。9月で2年になりました。ロシアがウクライナ侵略を開始してから600日だそうであります。だいたいかぶってる。せめてロシアがバカみてえなことしなかったら何の得もないのにね。原油価格が落ち着いててこんなに急激な物価上昇はなかったんでしょうけれども、まあそれならそれでですね、増税メガネは喜んで
増税してただろうし、実質賃金17ヶ月連続減少をなんとかしないと支持率低下は止められないですね。物価高に無策のメガネ政権、今月は 26% でした、内閣支持率。これ時事通信の調査で 26%、 読売とかだとまたちょっと違う、これより多い。来月は 23% ぐらいになってんですかね。 20% 切ったらさすがに自民党内でですね、岸田じゃダメだ、選挙に落ちちゃうって声が出てくるのでは、かといって次が河野じゃ嫌だな、高市さんがいいな。日本人には増税、外国人には優しい自民党の成果、義務教育の外国人生徒の増加が止まらない。この10年で全国平均は 1.8 倍、埼玉県は 2.6 倍、川口市は 4.5 倍になりました。川口市にはとうとう外国人の生徒が 43% の小学校も出現しました。これ多分あのクルド人集落が近い、小学校なんじゃないかな。日本語ができない生徒は学習意欲も低い傾向にあるそうであります。産経、調べね、世論です。日本語もできない人間を義務教育後のに放つのか。日本人の方が少なくて中国の国歌歌ってる学校もあるしな。余計な手間かけさせるんだから別料金を取れ。現場の対応を増やしてますます教師になりたい奴が減っていく。どうせ官僚は無能だから現場に丸投げ。言葉が通じないならトラブルも多いだろう。川口はこのままだと日本のガザになりそう。田舎の警察が制圧できなくなってからが本番と。義務教育は国民の義務であり権利でもあるんですね。生徒一人当たり年間約70万円の税金が投入されております。知らない人も多いかとは思いますけれども、小学校中学生、生徒一人当たり年間約70万円の税金が投入されております。外国人生徒にこれをね、日本人と同様の無料で与えるのはおかしいんじゃないの。国民の権利だよこれ。義務教育は国民の権利、義務でもあり権利、国民の権利を外国人に無料で与える、おかしいんじゃねえのか。年間70万かかってんだからさ、外国人生徒からは年間70万円程度の学費徴収すべきだよな。出ないと不公平だよなって思いますよ。別に外国人生徒にはですね、義務教育の権利ないんだから、ないんだから。これはあの子どもの権利条約っていうのに基づいて、外国人児童の希望したものには義務教育与えますよ、日本人と同じ無料でってやってるみたいなんですけど、だったらあの希望しないように仕向ければいいのでは、税金が節約できるのでは、余計なトラブル減るのでは、教師の負担も減るのでは。日本語ができない子の学習意欲が低いのはどうせ自分、日本にね、馴染む気なくて、お客さん気分が抜けてない、から、もしくはですね、親が、あの、難民申請中で、もう、あの、いつ送還されるかわかんねえから、あの、気を入れて、日本語勉強する気も全然ね、多分親もきっとそう。学習意欲低いんだから、義務教育、希望すんなよな。勉強する気ねえんだったら、学校通いますって、言うなよなーって、思いません？皆さん。希望するならせめて、日本語を覚えてからにしろよ。日本語できねえ子は、小学校に入れんなよっていう話なんですけど、川口には 43% が外国人生徒の小学校が出現したって。こいつらの親どもが結託して、なんか無理な要求してないか心配ですよ。その学校に子供生かしてる日本人の父兄も心配でしょうね。なんかあってもね、帰国されたらそれっきりだもんな。自民党はね、ストップ少子化を諦めて外国人であの人口補充しようとすんのやめろって。日本が日本じゃなくなっちゃう。そんだったらあの人口減少が続いた方がまだいいですよ。戦後すぐ1945年、日本の人口はあの8000万だったんだから、1億火の玉だって言ってたのはあれはちょっと持ってたんですよ。1億いなかったの、8000万だったの。それがあの 1.5 倍ぐらい、 1.5 倍じゃ効かないか、1.6 倍7倍ぐらいに今なってんのが多すぎるって考えればいいんじゃねえのかな、思いますけどね。年金振込直後、女性職員の
大事に使った方がいいよの一言に87歳男性包丁振り回し激高逮捕ありゃ、名古屋の公民館で子供10人と大人7人がゴスペルを歌う、同好会でね、前田道夫68歳ってやつが公民館に押し入り男性54歳と女性49歳を包丁で切りつけ殺人未遂で逮捕、被害者の命に危険なし、ゴスペルの音が勘に触った模様、シャグに触った模様であります。年取るとね、前頭葉が衰えて理性が弱くなる、本能がむき出しになる。この二人ともですね、若い頃から多分怒りっぽかったんでしょうね。で、怒りを理性で抑えられてたんだけど、若い頃は、脳の衰えでですね、むき出しになってですね、理性も衰えて抑えられなくなっちゃったんだろうな、自分のカッとなる感情、怒りを。理性が衰えるっていうことは、獣に近くなるってことで、私も気をつけないとな。人のことは笑ってらんないよな。なんで包丁振り回すんだ、じいさんは。すぐ捕まんだな、すぐ。留置所で臭い飯食って、まあ、20日ぐらいぶち込まれてるといいよ、そのうち起訴が決まって、まあ、その頃には酒も飲まずに冷静になってんでしょうからね。というわけで10月22日、日曜日 NHK デモを開催いたします。NHK がニュースにするまでデモをやっちゃおうかな、思っておりますんで、皆様もぜひともご協力ください。後世、子孫にですね、あ、こんなナイスなおっさんたちもいたんだって思われるように、皆様よろしくご参集ください。デトックスジャパン。